今、NHK で中継が始まりました。 NHK で中継が始まっています。厳しい、1週間だと思うんですけども、あ、皆さんも含めて大谷さんが喋り始めました。ご理解をしていただいたのはすごくありがたいなと、思っています。まあ、まず、まあ、僕自身も信頼していた方の、過ちというのを、悲しくというか、まあ、ショックですし、今はそういうふうに、感じています。Well, first of all, thank you very much for coming. I wanted to be here today to be able to talk. I'm sure it was very tough. It's been a tough week for fans and team officials, and I'm very grateful that the media has been patient in this process. Just on a personal note, I'm very saddened and shocked that someone who I'm trusted has done this. まあ、現在進行中の、調査もありますので、今日話せることにまず限りがあるというのを、まあ、ご理解いただきたいなということと、まあ、また今日ここに、詳細をまとめた分かりやすく皆さんにお伝えするためにまとめた、メモがありますので、そちらの方に従って、何があったのかというのをまず、説明させていただきたいなと思います。 Obviously today there's things that I'm limited in being able to talk about. I hope you understand. I do have a document in front of me that I will refer toThat will detail what has happened. まずはじめに、僕自身は、何かにかけたりとか、誰かに代わって、そのスポーツイベントにかけたりとか、それをまた頼んだり、ということはないですし、まあ、僕の口座からブックメーカーに対して、誰かに送金を依頼したことももちろん全く、ありません。So I never bet onBaseball or any other sports, or never have asked somebody to do it on my behalf, and I have never went through a bookmaker to bet on sports. まあ本当に数日前まで、まあ彼が、そういうことをしていたというのも、まあ、全く知りませんでした。Up until a couple of days ago, I didn't know that this was happening. まあ結論から言うと、彼がまあ僕の、口座から金を、盗んで、なおかつ、まあ、みんな僕の周りもそうです。みんなに、まあ、嘘をついていたというのが、まあ、結論から言うとそういうことになります。Just to kind of just go over the result. In conclusion, Ipe has been stealing money from my account and has told lies. まあ、まず、初めに言うと先週末、韓国ですね、僕の代理人に対してメディアの方から私が、僕のですね、日本のブックメーカーから、僕が、関与しているのではないかというスポーツパクチニック賭博について、関与しているのではないかという打診が連絡がありました。Last weekend in Korea, media has reached out to a representative in my camp, inquiring about my potential involvement in thisスポーツ betting。で、一平さんは僕にこういった取材の依頼があるということをまず、僕には話して、いや、私、僕の方にそういう連絡はまず来ていなかったということと、まず初めに代理人には、一平さんは僕と話して分かったのは、一平さんにではなく、某友人の借金の肩代わりとして、支払ったというふうに、僕の代理人も含めてみんなに話してほしい。So,Ipe never revealed to me that there was this media inquiry, and to the representatives in my camp, Ipe told to the media and to my representatives that I, you know, on behalf of a friend, paid off debt. で、その翌日にさらに尋問で、一平さんは、僕たちの代理人に対して、借金は自分のもの、つまり一平さん自身が作ったものだということを、説明しました。Upon further questioning, it was revealed that it was actually in fact Ipe who was in debt. それを僕が、まあ、肩代わりしたという話を、その時に代理人に話しました。And told my representatives that I was paying off those debts. そしてこれらは全く、全てが嘘だったっていう。And this
this has been a complete lie. 一平さんは取材以来のことも僕にはもちろん、その時伝えていなかったですし、代理人の人たちに対しても、僕はすでに彼と話して、彼と話してコミュニケーションを取っていたということを、嘘をついていました。So Yipei obviously lied about, you know, basically didn't tell me about the media inquiry. So Yipei has been telling everybody around that Yipei has been communicating with Shohei on all of this account to my representative, you know, to my representative, to the team, and that hasn't been settled. そして僕がこのギャンブルに関しての問題を初めて知ったのは、韓国での第一戦が終わった後に行われたチームミーティング、試合の後のチームミーティングの時です。The first time I knew about this gambling, Yipei's gambling was during the, after the first game when we had team meeting in the clubhouse.そのミーティングで彼は全部英語で話していたので、僕に通訳もちろんその時ついていなくて、全て英語で話していたので、完全には理解できていなくて、なんとなくこういう内容だろうなというのは、おそらくは、理解はできていましたけど、なんとなく違和感をその時は感じていました。So during the team meeting, obviously, Yipei was speaking in English and I didn't have a translator on my side. But even with that, I kind of understood what was going on and started to feel, that there was something amiss. その時彼は、僕に対してホテルに帰った後で、2人で、より詳しいことを、2人で話したいので今は待ってくれというふうに言っていたので僕はまずその時は、ホテルまで待つことにしてました。 Just prior to the meeting I was told by Yipei, hey, let's talk one to one in the hotel after the meeting. So I waited until then.僕は一平さんがその時にギャンブル、ミーティングの時にギャンブルの依存症だっていうのは僕はもちろん知らなかったですし、彼が借金をしていることもそのミーティングの時はもちろん知りませんでした。So up until that team meeting, I didn't know that Yipei had a gambling addiction and was in debt. で、僕は彼の借金返済にももちろん同意、その時も同意してませんし、僕が彼に対して彼に送金をしてくれと頼んだことももちろん、許可したことももちろんないです。And at that, obviously at that point, I did not never agree to pay off the debt or, you know, make payments to the bookmaker. で、その後試合後、ホテルに、戻って一平さんと初めてそこで話をして、彼に巨額の借金があることをその時知りました。And finally, when we went back to the hotel and talked one-to-one, that was when I was, when I found out that he had a massive, debt.で、彼はその時は私に、僕の口座を勝手に、僕の口座に勝手にアクセスして、ブックメーカーに送金していたということを僕に伝えました。And it was revealed to me during that meeting that Yipei admitted that he was sending money, using my account to the bookmaker. 僕はやっぱりおかしい。これはおかしいなと思って、代理人にと話したいということで、代理人たちを呼んで、そこで話し合いました。And at that moment,Obviously, it was an absurd thing that was happening, and I contacted my representatives at that point. So when I was finally able to talk to my representatives, that's when my representatives found out that Yipei has been lying the whole time, and that's when I started contacting the Dodgers and my lawyers.で、ドジャースの皆さんも、代理の人たちも、彼らも、その時に、初めて、また、自分たちも嘘をつかれていたということを、その時に知りました。And the Dodgers and the lawyers at that moment found out also as well that they had been lied to. そして、僕が、弁護士の人たちは、これは窃盗と詐欺のことなので、これを警察の当局に引き渡すという報告を、その時にしました。My lawyers recommended that, you know, since this is theft and fraud, thatThat we have the proper authorities handle this matter. これがそこまでの流れなので、僕はもちろんスポーツ賭博にはもちろん関与していないですし、ブックメーカーに先に送金をしていたという事実は全く、ありません。So, you know, in conclusion, I do want to make it clear that I never bet on sports or have willfully, sent money,
to the bookmaker. And to summarize how I'm feeling right now, I'm just beyond shocked. It's really hard to verbalize how I am feeling at this point. And the season's going to start, so I'm going to obviously let my lawyers handle matters from here on out, and I am completely assisting in all investigations that are taking place right now. You know, I'm looking forward to focusing on the season. I'm glad that we had this opportunity to talk, and I'm sure there'll be continuing investigations moving forward. Yes. Thank you very much.聞いていきます。ポイントが大きく2つあったと思うんですけれども、その大谷選手がですね、その水橋の賭博ですとか借金をどの時点で知っていたのかという点、そしてもう一つがその借金の返済に大谷選手自身がかかっ、はい、今は皆さんも お聞きになっていたかと思います。私は NHK のテレビを見ながら今メモを取っておりました。おはようございます。コモさん、小森康則でございます。大谷選手が会見を終えまして、録音撮影は禁止ということではありましたが、それは、メディアのカメラあるいは録音はするなということでありまして、結局画像は国際配信をされておりました。おそらく YouTube なんかでもこの後出てくるのではないかなというふうには思いますが、画面右手に大谷さん、そして、水原さんではない新しい通訳を左に置きまして会見が始まりました。10分ほどの会見でありました。信頼していた方の過ちということでショックを受けましたという話から始まりまして、一平であるとか水原であるとかっていう名前はここでは出しませんでした。で、調査が進んでいるところであるので今話せることに限界はありますが、まとめたメモをメディアにはお渡しをしますので、何があったかについて話をしますということでありました。まずはじめにと、自分自身、僕自身という、言い方でありますけれども、家計をしたり、誰かに代わってお願いをしたり、代わってやったり頼んだりしたことというのはありませんと。で、ブックメーカーに対する送金を依頼したということもありませんという、大谷さんを信じたいですし、今回この10分間の話を聞きますと、水原さんが全くの嘘をついて、違法博打にのめり込んでいって、そして、大谷さんのお金に手を勝手につけていたのだという、そうですね、大谷さんにとって都合がいいという意味ではなくて、大谷翔平さんからすれば本当に全く流れ弾に当たったようなことであって、
ということですね。まあ、厳密なその法的な意味合いというのはいくつかが議論の余地はあるのかもしれませんけれど、大きなところで言うと大谷翔平は真っ白であるということを本人の口から、まあ、ある種淡々と言っていたということでありますね。で、数日前まで、まあ、実際まあ数日前ですね、まあ、あとで1週間ほどと言い方をしてましたが、まあ、もうこのところという話であります。そこまで彼がやっていたことは全く知りませんでしたと。で、結論で言うと、僕の口座から、金を盗んでいた通訳が、水原が、で、一平はみんなに嘘をついていたということを言いました。まあ、後ほどまあその一平っていう名前はまあ出てきたりはしていましたけれども、まあ、最初は信頼していた方という言い方でありましたね。先週末、代理人に対して僕が違法賭博に関与しているのではないかというメディアからの問い合わせがありましたと。これが ESPN のことを指しているのか、ロサンゼルスタイムズのことを指しているのかは分かりませんけど、メディアから問い合わせがありました。で、まあ、それについては通常、まあ、一平さんがまあ話をすると思っていたら、そういう取材はのことは一平さんからは聞いていなかったと。で、当初この借金あるいは送金ということについてという意味でしょうけれど、一平さんの某友人の借金を肩代わりするためと説明をしていたと。某というのは具体的な名前が出ていたけれども、それを某とぼかしているのか、もしくはまあわからないけど友人の借金を肩代わりしたんだというふうに言ったのか分かりませんけれど、大谷さんの口からは某友人の借金の肩代わりのために使ったんだという説明がまずあったと。まあ、だから2点3点と言いますが、本当にあの三原一平の言っていることは2点3点しています。当初メディアからの問い合わせを受けたところで、一平さんに話を聞くと某友人の借金の肩代わりをしたのだと言いました。そしてその翌日、尋問という言葉を、まあ、大谷さんは使いました。まあ、捜査と調査が違うように、まあ、尋問というのがまあ正式に、法的な意味合いを持ってということではないかとは思いますが、一平さんに尋問をしたところ、代理人に対しこの借金は一平自身の借金であるというふうにこの段階で説明を翻しております。当初友人の借金の肩代わりをするのに送金をしたと言っていたのが、一晩経って自分の借金であったというふうに話を翻しました。で、それを僕が肩代わりしたというふうに代理人に対して話をしたということです。代理人に対する尋問なので、ここは、大谷さんはいませんでした。自分一平自身の借金であり、それを大谷さんが肩代わりをしたのだというふうに代理人に対して説明をしました。これはまあ後ほど出てくる話から言うとまた虚偽であったということになります。全くの嘘であったと。まずそういう取材がの依頼が来ていたということも話していませんし、この借金送金について彼一平さんは大谷翔平とコミュニケーションを取っていたというふうに嘘をついていました。代理人に対しても球団に対しても、この件については翔平と話をしているというふうに一平は話していたけれど、そういうことは全くありませんでしたと、ここでも否定をしています。で、この違法なギャンブルについて知ったのは、韓国での第一戦初戦の後のチームミーティングであったと。このあたりは ESPN に対して、水谷一
一平が話していたこと、それが球団によって覆されたという内容に合致していますね。初戦の後のチームのミーティングでこのギャンブルをやってたということを初めて知りました。彼はまあ通訳ではありましたけれども、そのミーティングにおいて彼は英語でチームメイトたちに対して話をしましたので、自分に対する通訳はありませんでしたと。すべて英語でのやり取りだったので全部を理解することはできませんでしたが、なんとなく違和感がありましたと。まあ、アメリカ行って長くいますので、かなりの実はまあ英語力はあるかとは思いますけれど、全てを理解しているわけではないと。まあ、今回も英語での受け答えではなくって、彼の気持ちは日本語で喋って、それを英語にトランスレートして通訳して、メディアに伝えていたということですので、まあ、そういうことなんでしょう。で、その時一平はホテルに帰ってから2人で話をしようと言ったので、そのチームのミーティングの時には彼とは話をしませんでしたと。で、一平さんがギャンブル依存症で借金をしているということはその段階ではまだ分かっていなかったというふうに言っています。ギャンブル依存症であるということはチームの発表によると、この初戦後のチームミーティングで話をしたということになっておりますが、そこは知らなかったと。その段階で借金をしていたということも、一平さんがギャンブル依存症であるということを言っていたということも、ミーティングの段階では大谷さんは知らなかった。改めてその借金を、彼の借金を返済するということも、送金を許可したということも全くありませんと。まあ、その白黒グレーでいうと真っ白であるということを大谷さんは言いました。で、まあ、ホテルでの会話のところでですね、一平さんと2人で話をして、巨額な借金があることを初めて知って、で、自分の口座に勝手にアクセスして送金をしていたのだということを一平は打ち明けたと。で、まあ、もちろんまあそのこと自体もそうなんですが、言ってることが変遷もしている中で、これはおかしいと思って代理人を呼んで話し合いをしたと。この段階で代理人を呼びました。代理人が出てくるのと弁護士が出てくるのと、ロイヤーと、レプレゼンタティブですか、代理人と2種類の人たちが絡んできます。この段階では弁護士ではなく代理人を呼んで話をしました。で、話が終わって、代理人も一平から嘘をつかれていたということが分かりました。そこで球団と弁護士にコンタクトをしました。まず代理人を呼んで話をして、でその方がおかしいとなったので球団と弁護士にコンタクトをしました。球団も代理人も自分たちが嘘をつかれていたと、一平から嘘をつかれていたということをその段階で初めて知りました。そして弁護人はこれは窃盗であり詐欺であり、警察に案件を引き渡しますというふうに言いました。これがそこまでの流れであります。繰り返し言いますが、自分は賭博をしていないし送金もしていませんと。正直ショックという言葉が正しいとは思わないという言い方をしました。これはまあ心根の、あの原稿にあるのではなく彼の心根の部分を話しているんだと思います。ショックが正しいとは思わないというか、それ以上の言葉では表せないんだと。もう一つ言ったのは、今それをこのまあショックというか、そのこの状況を自分としては言葉にするのは難しいのであると。ただシーズンも本格的に始まると先行して、
韓国での試合は2試合ありましたけれども、そこからオープン戦を挟んでいよいよ本格的にシーズンが始まりますので、ここから先は弁護士に任せますと。ただ、調査なりに、全面的に協力はしますよと。気持ちを切り替えるということはとても難しいですが、まあ、シーズンに向かいますと。で、今回質疑応答はしませんということを明確にきっぱりと言い切って、以上ですで終わった10分ほどの会見でありました。なので、まあ、私が大谷選手に頑張ってほしいと思う気持ちとか、これまで自分の中にある大谷像、まあ、それは偶像の部分もありますけれども、そういった部分で言うと、大谷さんは真っ白であるということを彼自身の言葉で伝えましたし、それは、まあ、聞いた側のあくまで印象の部分で、何らかの事実ファクトを知った上での話ではありませんが、情報の受け手としてのあの印象としては非常にあの分かりやすい、まあ、録音禁止、撮影禁止というようなことで、言いたいことだけをリリースして、で一言言って、去っていくのはちょっとファンに対して失敬じゃないかと思っていた部分もありましたけれども、10分間ちゃんと、まあ、時々あのメモに目は落としてはいましたけれども、ちゃんと話をしたなという印象ですね。で、まあ、もちろんこれだけ大騒動になっていますので、水原一平とんでもないっていう話にあのおそらくなって、大谷が白であった分水原を黒にという、まあ、論調は多分、まあ、燃え上がるんだろうとは思いますけれども、まあまあそれもどうなのかなということと、もちろんあのカリフォルニアで認められていない違法賭博であり、そして MLB のルールに基づいてやってはいけないことをやってたっていうようなこともあの当然あの罰せられたりとか非難されたりというのは当然ではありますけれども、しかし、これはあのギャンブルの専門家の方、木曽さんでしたっけがおっしゃってましたけれど、まだこの会見を受ける前に、なぜ、数千万円の収入しかない人間に違法ブックメーカーがですね、巨額のお金を、まあ、貸して博打をさせていたのかということで言うと、それはそのそういったまあ億単位、大きなお金ではありますが、6億8千万というお金が欲しくて、そして後ろに大谷翔平という、まあ、1000億円の収入、まあ、それ以上になりますけどね、コマーシャルとか入れたら、球団との契約で1000億円ものお金を持っている金持ちがバックについているから、億単位の借金なんていいんだぞという、その返済を求めて、支払い能力以上の、まあ、余震といいますか、信を与えて、かけさせたのではないと、違法博打堂本たちは、こうやって、まあ、誰か依存症の人間を作って型にはめていったところで、例えばその同業者なり別の人間を紹介してもらうとか、そして身動きが取れないようになって、彼らにとって有利なインサイダー情報を得たりとか、あるいは影響を与えて、まあ、八百長というのは、まあ、もちろんそういったお金のやり取りであるとかメッセージのやり取りということで、あの犯罪事実として証明はできますけれど、実際この一球を投げたところにどういうその忖度といいますか、打たれてもいいと思って投げたかどうかなんてなことの、その内面の証明はできないわけで、大谷はもちろんそういうことやってないと僕は信じたいですけれども、
そういうスポーツ選手たちがベットするそのギャンブルの対象になっているということで、しかもそこに違法な胴元がいるということは、彼らは単なる誰かをはめて大きな借金を負わせてそれを返済してもらうというところにとどまらないもんなんですと。基本的にその競技の持つ公平性とか、というところにまで、手を突っ込んでいって悪さをしようとする、そういうもんなんですということですね。そこをちゃんと分かってないといけませんよっていうところまで、まあ、どれだけ多くのメディアが、まあ、そこまで話をするのか、まあまあ多くのところはもうおそらく朝もこの段階で各局中継をしてたと思いますんで、大谷さんが白でよかったと、これからも僕たちの翔平君でいてねと、田中真美さんもほっと胸をなで下ろしているでしょうねっていうような、まあ多分そういう話で終わって、水原一平というひどいやつがいたっていうところで話を修練していこうとするのでありましょうけれども、まあ、ちょっとまあ私の受け止め方は違いますということでありました。すいません、まだ朝刊チェックの実は準備でありまして、準備中でありまして、なのでここまでのところ一旦速報でお伝えしました大谷翔平さんの会見の様子についてのお話で一旦配信を終えます。改めて、朝刊チェックの準備を始めるところから配信を始めますので、一旦ここで、お別れをいたします。早朝にもかかわらず、1637億人もの方にご覧いただいております。ありがとうございます。ただ高評価をすることをお忘れの方が多いので、よろしければポチッと高評価チャンネル登録をお願いいたします。はい、まあなんだかんだバカがいろいろ書いてきますが、さようなら。はい、じゃあまた後ほどです。失礼します。